まりいいんじゃないですか。キャンプはいいですね。お湯をかけてカップラーメンがいいね。そんなこと言うわけね。どうもトゥインクルレディアスチャンネルです。今日は、飲み会議ということでライダーズみんな、集まってもらいました。ずらりとバイクが並んでね、今納車されたやつどう？すごいな視聴者の方もね、ビールを片手にね、楽しみながら見ていただけたらと思います。乾杯！今はまだ、何台 ?1、2、3、4、5台？ 5台。あ、もう5台だったらトゥインクルチャンネルの一番最初の時はこれ1台だけやったのね。全部1台だけ。懐かしいですね。まあ、まだまだ増えるんでね。まあ、実際社長は買ってるんでね。もうすぐですね。あれはすごいね。これね。でも来年良くなったらどっか行きたいですね。そうですね。行きたいですね。どこ行きます？四国ちゃうやん。ツーリング旅行行きたいですね。ね、泊まりいいんじゃないですか。泊まりいいもね。一周はね、かなりちょっと休み取らないと厳しいんですよ。あ公開場公開場ね。まあ、一つ考え方を変えたら、これ仕事なんですか？大丈夫ですね。淡路一周ぐらい一緒にします。淡路一緒なんかいつでも行ける。日帰りでいいでしょう。 216回ぐらいね。ただね、思うのはね、ただなんかツーリングやるだけのそのね、チャンネルっていうのもこれはやろうぜと、もうちょっとなんか面白い企画とかもね、やっていきたかったろうかというふうには思うんやけど、なかなかありましたよね。なかなか見てません。キャンプ。キャンプ。キャンプはいいキャンプはいいですね。たまにの時は旅館でなんてキャンプです。キャンプキャンプ場でね。今ね、ソロキャンプみたいなの流行ってるじゃないですか。バイクの後ろに荷物がそれのセットがダイソーで売ってるんですよ。まあ、それこそね、一つ100均とかね、そう、100均やねんけど、まあ300円でバーベキューセット。そう、バーベキューセットみたいな。多分総額1人まあ3000円か5000円ぐらいだったら全部揃うんちゃうかなっていうぐらい浮いてましたね。海のそばとかで、まあキャンプ場があって、ちょっと釣りとかもやりながらとか。お湯をかけてカップラーメンがいいね。そうなんですよね。ですよね。そんなこと言うわけねえ。なんで山に行って湯沸かしカップラーメン食べないの？もっと野生的なものを食べたいやろ。アワビとかサザエとか。そうです缶ね。詰をちょっとアレンジしたので。そういうの。あとなんかアルミホイルにこう包んで蒸して、とにかくバナナで食べるっていうね。全部アルミホイルにそうさつまいもをくるんでいいですね。炭でやる。そう。もうそれだけでカップラーメンないの？カップラーメン。メンバー今でたっちゃん買う？買います。頑張って免許通います。女性は絶対続かない方がいいですよ。オイルとかがね、結構大変なんで。2、3回こけたらどうなる？ 2、3回で済んだらいいけど。この2機と、GS なのか、バフンとかなんかいいんじゃないかな。バフニアムやろ。バフってなんでバフってしてる？わかりません。バフいくらちゃんじゃない。でも田島さんも初めてじゃん、バイクの後ろとか。そうですね、なかったです。田中さんは副社長に買ってもらったヘルメットだね、副ヘルメット。はい。あれちょっとそこのカメラにしといてよ。前にこう。ここ持ってますよ。あ、これで。買ってもらいました。ザ副ヘルメット。今日はそうだよね。そうね。でも下さんはやっぱりなんか今日パッと見た感じで大型で見えますね。そうですね、大型になると免許からになってくるんですけどね。正直何が欲しいと思いました。メーカーはどうメーか。カーはね。以前乗ってたのが、ホンダの NSR っていうのを、いいバイクの何 cc ですか？ 250めちゃめちゃいいですよ。今もう100万ぐらいしますよ。クラッチ握ってシャイシャイいう感じね。あれに憧れてNSR だから峠には負けなしでもう怖かったんで鳴らすだけでしたけどね。で今日投稿するまでは SR を買おうかなと思ってたんですけどいいバイクですよね。
ただ今日車から皆さんの走ってる後ろ姿を見てあれかっこいいなって。なんか周りが見てる雰囲気ね、みんながこう覗き込んで見てる。そうだったんですよね。みんなで家が来るなんて写真を撮られて。そうですよ。まあ話変わるんですけど、浅田さんのね、ZGP750 もね、ようやくね、納車準備ましてね、もうようやく来ました。もう思った以上にパワーがあって、ちょっとこれを乗りこなすのに頑張ってレースセンターがなと。そうですね。そうですね。今日も全部匂い嗅いでた。そんなやってんのよ。一つ言うなら、グリップエンドがめっちゃダメ。ああ、これだ、これ。それ匂いとかでいいですか。一応匂いで。匂いします。無臭。内ももね、力入れてみ。内もも、反対こっちの内ももね。うわ、思った。ちょっとね。これけど浅田さん、これ本も純正ですか？あ、部長の本なんかかっこよかったですね。両方についてるでしょこれ2個。めっちゃかっこいい。かっこいいですよ。ちょっと待って。ムカつく。鳴らしたことないわ。ムカつくっすね。あ、ダサい。何それ。これアルファホーンみたいな。アルファホーンみたいな。それヤンキーじゃん。チームがなんかやってた。みんな飲んだ後でもこうやってきっちり自分の大切なバイクを手入れされてらっしゃいます。てな具合でね、トゥインクルライダース、飲み会議いい感じに終わりました。自分も乗りたい副社長みたいになりたいと。これにします。うちの社員なんですけど、今日ちょっと連れてきました。これください。ありがとうございます。いきなりやけど大丈夫。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。